皆さんこんばんは。モンスターハンターワールドやっていきたいと思います。さて、なんか今ねログインしたらなんかイビルジョーがなんかが発見目撃されたとかなんか出てましたけど、なんでしょうね。関係ないか。え、なんか不利にあったりする。リオルイヤでしょ。特にイビルジョーうんたらって出てたけどなさそうですね。任務でもなさそうだし、イベントもないでしょ。まあとりあえず今日は、探索で地脈回路に向かいたいと思うんですが、武器どうしようかね。とりあえず雷ならある程度あれかな、モンスター対応できるかな。ねえ、その方法でいきましょうか。探索に出発。地脈回路さあ行こう。どうでしょうね、何があるのか。とりあえず珍しい鉱石は拾っていきたいですね。新しい場所なので。はい、よし来たな。遅刻もなし。あそこはゾラマグダラオスを海に導いた場所ですね。そうだ、さあ行くぞ。こっちだ。待って、俺飯食ってないんだけど大丈夫かな。おっと、遅くなったな。俺が調査団の大団長だ。まあ采配のほとんどをあいつに任せて好き勝手やっている。お、俺はガジャブーのとあるモンスターを追っていてな。言語痕跡。偶然この先の場所を見つけたんだ。とあるモンスターとは。ネルギガンテだ。ネルギガンテだ。ゾラ・マグダラオスが海に消えた後、ネルギガンテも姿を消した。いましたね。俺は奴の痕跡を追ってこの道を発見したんだ。ここはマグダラオスの影響でできた大地の隙間のようなものだろうな。ネルギガンテは、はい、今どこに。おそらくこの先にいる。いるのかい。よし。いやー、急ぐっつっても、え、ネルギガンテ何人弱点なの。あ、待って、ガジャブ、ガジャブの言語なんちゃら。あれ、どこだ。あれ、すごい地脈の流れが。ちょっと待ってくれ、なんか下ありそうだけどな。よし、もらっとこう。なんだか体中がざわざわしています。そもそも地脈には膨大なエネルギーが満ちているからな。お前たちが相手した手ごわいモンスターも、あいつらはこの先からやってきたんだろう。この先に何が。マグダラオスを追った調査団、奴を狙ったネルギガンテ。マグダラオスの訪れによって新大陸の何かが動き始めた。さて、とりあえず今日は調べるだけでね、お願いしたいとこですね。ここでいきなし覚悟はいいな。戦うことなしよ。が進み出したら泣いても笑ってもあとは終わらせるだけだ。はい。一応念のため飛躍。虫いるじゃない。はい、はい、この先だ。この先か。ちょっと待ってくれ。行きましょう。さあ、焼き先拾って。あれ違うじゃん。こっちね。あの先もありそうだけどね。この先ね。
かいるね。お、イベント入った。流血症の地。ここにはさっきの結晶がゴロゴロしてやがるんだ。あんなに大きなものまで一体どうやって。そいつは分からんが、あれの影響か。ここは命のエネルギーに満ちている。そのせいであらゆるモンスターどもがやたらと強い。大団長、ずっと気になっていたことがあります。どうした？ゾラマグダラオスはどうして谷で眠らず回廊に迷い込んだんでしょうか。もしかしてこの地に惹かれて。どうだろうな。だが手がかりはあるぞ。ネルギガンテだ。ネルギガンテはいつもマグダラオスと共に現れました。その彼がここに来たのも何か理由があるのかもしれません。やつだけじゃない。強いモンスターがこの地に集まり救っていることも確かだ。まずはそいつらの痕跡をたどれ。ここで何が起こっているのかを探り出すぞ。はい。そうと決まれば早速準備だ。準備はいいか。とにかく歩く。とにかく調査する。とにかく探す。おっしゃ。よし。青色に反応する痕跡を集めながら、すべての大型モンスターの生態を調査してください。発見してください。ああ、なるほど。結局のところ、ネルギガンテと戦うために。そういうことだ。とにかく、走って、探して、狩れ。え、狩るの？これ飯もないじゃんね。あ、あるわ。ご飯食べとこう。念のためね。よし、行きましょう。こっからでいいかな。ん？こっちか？こっちの上いいんじゃない？こっちじゃない？おう、さあ探していこう。スタミナライチュー。さーて、ん？古い足跡。ここら辺のあれもちょっと探しとこうか。これは？よし。珍しいものあるかな？クーラードリンクねえんだよな、そういえば。ここら辺、ちょっと待って、これは打ち消しの実か。おい、どんどん集めて。あ、あれ鉱石かな。これ違うわ。青い宝石。ブルーマリン。トゥルーマリン。よし。古い足跡。あれ、カンコカンコンしたいんだけどな。おい。さあ、一応観察品も取っておきましょう。ガジャブいるね。こっち見てみるか。はい。
なんか上にいない？あの先、猫ちゃんたちがいるね。ちょっと見てみるか。ドキドキキノコ。ドキドキキノコ。よし。ユニオンコス、あ、もう一個上。さあ、回収してくれ。君たちを。いいよ。鉱石が欲しいね。集められるだけ集めていこう。あれ？これは何だ？この先は何もないのかな？さあ、潜って。ここにあんのもあれか。宝石か。ガチャグーがいる？なんか。完全にこれガチャグーたちいるよね。こっち、あ、持てないって。何かの儀式の最中だったんでしょうか。言語なんちゃらっていうのはないですね。さあ、とりあえず戻りましょう。で、こっちか。一応捕獲用ネットをつけとくか。珍しい何かがいるかもしれない。さあ、行こう。足跡。今青い痕跡あったね。なんだこいつは。ドドガマル。まあカエルみたいな感じですか。戦うの？マジで言ってんの？え、こいつの弱点わかんないじゃん。こんなのんびり取ってる場合じゃないよ。危ない。これ雷弱点か、これ。まあ、戦ってみるか。どうせ何でやってやった弱点かわかんないしな。うわ、危ねえ。何？放置していくとやられる？あ、そういうことか。あれ、そういえばさ、ここら辺落ちんじゃなかったっけ？お、さすが。あれ、なんか毒になってる。なんで？ちょっと待って。よし、あいつらか。もう一個落ちるとこってどこだろうな。わかんないんだよな。なんか目印ある？上っ面で落ちそうなところ。これ落ちそうじゃない？あべ。ほら、当たった。え、285しか食らってない。まあいいや。いくぞ。雷が弱点なことになって。また毒になった。ほい、いけ。あ、やばいかも。おっと、あぶね。あ、痛い。
やばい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 。追いすぎでしょ。回復強くさ。ちょっと待ちなさいよ。ありました。ネルギガンテの痕跡です。これもやっとくけど、ちょっとあいつぐらいちょっとね、戦ってみたいよね。よし。問題は、お、鉱石。よし。あれ、今ガジャブのなんかって出なかった？あ、解毒草。あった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 。これも取っとこう。よし。で、はい。家があったな。うわ。お。あ、この後は、いっちゃい、危ないかな。お腹は柔らかいから結構あれだね、残虐効くんじゃない？真正面勝たない方がいいかな。あ、やばい。これなんか使えるもんないか。ほい。よし。ほい。さあ、いけ。うん。あー、吠えた。ほい。よし、いいタイミングで使ってくれるね。うわ、いけ。叩き込めない。よし。ほい。意外とこれ戦いやすいかもね。ほい。お腹が切りやすいからダメージ与えやすい気がする。ほい。うわ。ほい。ほい。うわ。いけ。ほい。ちょっと飛びし、せっかくだからあれ捕獲したいね。ほい。ほい。お、でかくなった。いいのか、やばいのか、大丈夫か。危ない。よし。だいぶ動きのろくなってきたな。落とし物。さあ、掘って掘って掘って。相違が切れたと。あれ、あいつどこ行った？下か。奥に逃げられなくてよかったわ。あれ、どこ行った？あれ、これ？ちょっとこれ捕まんじゃねえか。あ、いって！おー、なんとかしてくれんの？捕獲できるかな？よっしゃ。さあ、我々は痕跡集めに行きましょう。この暑さ、体力を消耗してしまいます。やべ。こんな時はクーラードリンクが有効ですよ。ないんですよ。クーラードリンクの元になるもんない。あ、やば。急いだ方がいいかも。クーラードリンクがないんですよ。
そう、足跡でも痕跡でもいい、急いで探し回ろう。なんかある？お、えぐられてる。琥珀の塊、流石の琥珀。おい、さあ急ごう。ここは何もないかな。はい、うん、蜂蜜。とりあえずここはないね。こっちの上はなさそうだね。薬草、回帰薬飲んどこうか。よし、レベルアップ。ここら辺は、お、なんかあるね。鉱脈。お、いいの取った、ゲットした。極炎石、おっと、あるじゃない。まあ今日のイベントはドドガマルさんぐらいですかね。雷有効だったのかな。で、さっきの古いタールがうんちゃら、これか。タールっていうとさ、ラドなんちゃらさんとか、そこら辺のやつだよね。ラドバルギンとか。バゼリギウスも入んのかな。お、なんか、よし。今度何？あ、やっぱそうでしょ？で、これさ、あの爆弾落としてくるのっつうと、これ、バゼル？バゼルじゃない。フラガンキンかな？フラガンキンだ。戦う敵やってきちゃうの？これ雷結構わかんねえんだけどな。ちょっとやってみるか。さっくりと行ってみよう。はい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 。ほいほいほい。はい。さあてどうでしょうか。絶対一撃がねえなーてか硬くねー。ほい。これ絶対水とかだろう。いや、なんか転が、あ、やばいかも。これ爆発すんのかな。ちょっと待って、よし、しびれてやがれ。いるぞ、ほい。ご用意していけっかな。はい、はい、ちょっと怒ってる。なんか爆発し始めたな。あぶね。そうだ、バサルモスとかあんな感じだったな。いや、お友達帰ってっちゃった。よく頑張ってくれた。うわ、おっと、足跡、危ねえ。ああ、危ない危ない。おお、あれ爆発しないのか。危ない危ない危ない。うわ、
危ない。ちょっと動きが分かんないね。ふっと、あ、やばい、やばいかも。あ、危ない。ちょっとあれだね。バカしろ。おお、いいね、タイミングあったわ。あー、来といてよかった。いや、あ、いって、もう剥がれちゃったじゃん。おお、危ない危ない危ない。すごい、この野郎。そろそろ切り味が悪くなるんだよな。あ、痛い。ひー、よし、飲んどこう。シトギシ。あ、待って、よくない。いやー、まひった。ありがとう。あ、これなんだろうね、耐震かな。あ、やばいかも、あ、やばいかも。いて、爆発物やだな。おいっと、うわ、あの尻尾切り落としてしまえばいいんだけどね。うわ、ぶんどり成功、いいね。どっか行っちゃったか、あの野郎。せっかくだ、お、痕跡集めながら。せっかくだ、倒すか。あれも、まあちょうどね、今日探索の予定だったからいいでしょう。ドドガマルと裏眼器も見れたしね。俺は持ちなよ。よし、この尻尾いただくぜ。ほら、爆発したけど。ちょっとね、火属性に対するあれが痛いからね。どうしたもんかな、厄介だな。動くんじゃねえ。よし、やばい。うら、コロコロコロ、ああ待って、危ね、ああ危ない。いやー、端っこギリギリ来たわ。ああ危ない。おお、まだか。危ねえなあ。爆弾落とし嫌だなー。待てよ。お、お腹空いてんじゃねえのお前。チャンスだな。うわ、あ、やばい、バカする。お、ちょっと疲れが見えてきたんじゃない。よし、あの尻尾バカすっからな、気をつけないといけないんだよな。よし、これ
ほい、切れちまう。よし、尻尾が短くなったじゃない。お、お腹が空いてるな。いい傾向だ。ほい、よし、行くぞ。危ない、やばい。あー、白が、おっ、うわ、やべえな。回復と、ちょっと危ねえから、よし、だいぶいいとこまで来てる気がするんだけどな。ほい、ふう、だいぶ尻尾は短くなってるからね。ほう、危ない危ない。よし、体力の遅い、体力の遅い。あちちちちち。よし。おぶね。あ、爆弾、あ、そういうこと？ちょっと爆弾もわからなくて使っちゃったな今。また転がってくるか、来るね。あ、いてー、この野郎、真正面厄介だな。どうした、どうした、うわうわ、いけ、あー危ない。そろそろ捕まえられそうじゃない。個人的にはもういけると思うんだけど、こいつだいぶ弱ってると思うんだよな。仕掛けてみるか。なんで戻った今。ちょっとどういうこと。なんか戻っちゃったな。ちょっと行くか。さて向かいますか。ん？古い足跡？よし。お、古い足跡？さて監禁さん。お？これか。はい。ここにもネルギガンテの痕跡がありますね。いい調子です。はい、これも漁って、よし、待ってろよ。なんだ、さっきいい感じまで言ってたのにどうしちゃったの。うわ、
だいぶ来てると思うんだけど。どっか行ったな。ちょっと一回試してみっか。よし、ちょっと待ってろ。あ、戻り玉使ったんだ俺。はい、ダメー。そういうことか。なんでか分かった。まだ弱ってなかったか。よし、ほい。ちょっと捕獲きついかな。あ、やばいかも。危ない。あ、違う、落とし穴じゃない。変なとこにやっちゃったな。もう引っかかったけどさ、無理でしょう。あー、ダメだね。やるしかねえわ。焦りは禁物よ。よし、そういよ。あ、やばい、眠りじゃないこれ。いろ、さあってこいつはもう普通に狩るしかねえな。よし、さーて、よし、乗っかった。ほい、サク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 、いけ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 い。いやー、よし、いけ、そのお腹めがけて、ファイヤー。よし、ほい、くらえ。やばい、危ねえ。にしてもちょっと耐えるかんね、こいつね。危ないかも。ドドガマルさんの時思いのほか簡単だったんだけどね。よし、ほい、うや、このお腹よじゃね。あ、やばいかも。はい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 、引き消し引き消し。さあて、諦めな、そろそろ。よし、さあ、行くぞ。お、爆発した。あ、体力の遅い。危な、今の食らったらやばかったね。
あ、よし、段差に助けられた。あ、危ない。回って、よし、うわ、逃げやがんな。あー、向こう逃げられちゃったか。ここは倒しておきたいね、せっかくだから。痕跡集めて生息するモンスター発見。いやー、クーラードリンクの場所だよ。あれ、さっき捕獲したんだけどな。ちょっと待って、あれ、俺捕獲したの無駄になったとかそんな落ちない？助けてー。俺またドドガマルとやんの？剥がれてるね。向こう行ったか。こっちだよ。あ、やばいかも。やめなさいよ、そういうの。危ない、ちげてえな、マジで。さて、いろ、怒ったね。うい、うわ、うい、いけ。あー、危ない。セーフセーフセーフ。あ、やっと弱ったか。やっと弱っても捕獲できないんだよな、あれがないよね。雷光柱か。さっき雷光柱ね、この上にいなかったっけ？どっかいなかった、雷光柱。気のせいか、俺の。まあ、俺の気のせいかな。どっかに雷光柱いた気がしたんだけど。危ない、危ない、危ないね。うら、痛い。さあ、回復して、こいつは狩るしかねえな。諦めな。危ないね。あ、痛い、やばいかも。あー、やばいかな、大丈夫かな。よし、おっと、気のせいか。よし、今がこういうチャンスだ。よし、こけたな。だいぶ弱ってんだろう。勝てとなれ。あ、硬い。お腹切りたかったな。さあ、我が勝てとなれ。あ、危ない、溜めてんね。よし、あれもうガス出す元気もなくなったか。だいぶ来てんじゃないですか。いや、立ち去りそうですって。お前、
なことある。うろ、オッケー、まだか、しぶてえな。どうだ、いやー、しぶてえ。これだから捕獲した方が早かったんだよな。うわ、あ、やばい、いやー、体力回復しないとね。ほんとそう。よし、いやきついね。あいつまた来っか、分かってくんね。そろそろね、やば、行動が雑になってきている。よし、いやダメか、回転中に攻撃って無理か。あ、力尽きちゃった。いやーマジか。大丈夫ですか？助けが必要な場合は救難信号で他のハンターさんを呼びましょう。じゃあ捕獲しましょうか。やべえ、体力アップがないね。まあこれでちょっと捕獲だけしちゃいましょうか。そしたらとりあえず他のあれを探しましょう。あいつだけは捕獲をしましょう。よし、飲んどいて。はい、あのドドガ丸新品かな。よーし、そう何回も何回も罠効くかな。昇格完了。いやー大変。よし、これでとりあえず2匹分は捕獲しましたんでね、極遠石もゲットして、これで裏眼器の弱点もわかるだろう、こんだけ調査してれば。あとは行ったことないところの探索ですね。どこだろうね、行ったことないの。先の方行ってみるか。はい、こっちの先かな、青い痕跡探さないとね。こっちの方見たかな。見てない、いや、ここ見たな。お供猫がいるもんね。あとどこだ。あ、ここは見てなさそうだね、これがあるってことは。
多分。じゃあ上行ってみましょう。絶対あの暑いとこだと思うんだけどな、行ってないの。特にないか。こっちか。はい。うん、なんもないね。これといって。スタミナ雷虫。虫。ああ、こんなもんでしょうか。よし。いや、ちょっとやっぱりあれだな。クーラードリンクが必要なとこだね、行かないといけないのは。そうすると、こっちの奥かな。よし。向こうか。あれ、こっちの下行ってないか。ドドガマル。ここら辺はどうだ？ああ、上上上上上。ちょっと暑いけど、行きましょう。この先だな。多分。見てないもんね。はここはそんなもん？足跡。暑いね。うお、足跡あるね。レベルアップ。あ、ネルギーガンテのだね。琥珀琥珀。てか探索時間大丈夫か。こんなところにネルギガンテの。よし、オッケー。いい感じで探せていますね。あとモンスターを発見するって、もう一匹なんかいそうだね。この古い足跡的に。こっちの方は、あ、いたみたいですね。何？ガノットトスみたいな、なんかああいうジュラットトス的な。これおお、近づいていいもんか。ボコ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 いってるよ。ボルガノス。いやー、さすがにこいつまではいいかな。もう疲れちゃって、裏側にドドガマル戦って。こいつ水属性だろう。よし、帰ろう、帰ろうぜ。戻ろう。俺も疲れちゃったよ、もう。駐車休憩。いやー、今日は疲れた。何匹も狩るもんじゃねえな。帰還しました。受付以上。探索から帰還します。さあ、とりあえず上位素材をいただきましたね。一回やられてしまいましたが、頭部破壊、尻尾もあるしね。俺、裏眼筋の尻尾取ってない。失敗したな。せっかく切ったのに。おお、結構分取ってくれたね。いいですよ。
よしよし、弱点わかるぞ。あ、オール1。ワイルドチキンが増えた。あ、納品で食材増えるんですね。取っといてよかったね。よく聞け。はい。古竜。関係があるかもしれない。よろしく頼む。よろしく頼む。さあ。ガンデの痕跡、だいぶ調査できましたね。生態研究所に報告しませんか？ほら、イビル・ジョーの目撃報告がありました。あ、探してみましょうってそういうことか。とりあえずちょっと探索隊帰還したらしいのでね。まあイビルじゃ勝てないね。ワンパンされちゃうわ。氷結袋いいね。レイゲーナのキリンのも持ってきたか。ありがたい。探検隊。ほう、ドクターロケット団。これにしようか。上位によって変わるか。うん、なんかいる？カンタロスみたいなのいるけど。第一でさ、これ行こうか。これリオレイヤー種だよね。あ、これリオレイヤー種2つある。いってらっしゃい。じゃああとはちょっと作れるもん見ましょうか。ネルギガンテの痕跡だいぶ調査できましたね。生態研究所に報告しませんか？岩金さんたちのね、材料が何になるのか。火と火に交わる者たち。よろしく。裏岩金とこれさ、ボルガノスじゃない？さて、作るか。さて、生産。防具。新しい、ガマル装備。爆破属性か。ボマー補術。ハイメタ。砲撃手。耳栓、氷属性強化。耳栓ね。インゴット。雷属性、あ、体力増強。雷属性強化っていうのもいいね。まあ果たして雷属性強化がどれだけ使えるかといったとこですけれども、あとアイルーフェイク、これは見切り。お、ギエナ出てるじゃないですか。ほら2つで幸運だって。これ欲しいね。精霊の加護でしょ。と回避性能、この2つぐらいで発動させたいね。岩金は特にか。雷耐性なのこの人。水弱点だよ。それはあれだな、しぶといわけだ。耐性1だもんだって装備が。なるほどね。あ、ちなみにあれはガマルは、ガマル雷弱点だったね。
よし、ちょっとギエナどうにかして借りてえな。こことここっていうと結局砲撃必要だわ。捕獲しないとな。あ、ちょっとチラッとクエストだけ見ようか。お、レイギエナの狩猟入ってるじゃない。火と火が交わる者たち。待って、他にもフリー食材か。いろんなの入ってんな。ガストドン最強。あ、これも初回のみ入るみたいだね。いろいろとちょっと次回はあれ行こうか。レイギエナ行こうか。残念ながらあれがいないんだよね。雷、飛びがかちがいないから、今の装備でちょっと雷でやりに行きましょうかね、次回ね。でレイギエナの装備をちょっと揃えられたらいいなというところで、そんな感じでね、次回はちょろっと任務クエストやる前にね、ちょっとそこら辺のクエストを受けておきたいなと思います。なんか向こうの方でもハテナあるね。下かな。それだけ受けて終わりにしましょうか。よし。どう？元気？ほう。お、レイギエナとオドガロンの、あ、いいね、この二つ受けんのいいかもね。オドガロンの弱点もちょっと見といてだけど。お疲れ様です。はいよ。バゼルギウス、ちょっとまだ装備揃ってないわ。よろしく。こいつ大嫌いなんだよな。やつに関してはもうちょっと準備が整ってからだな。ちょっとオドガロンだけ見せてもらって、同じ武器でいけるなら雷でね、両方相手にしてみましょうか。うん、まあまあ雷効くね。レイギエナも雷でしょ。2体の方がまあ多少 HP 低くなってるでしょうから、2体同時に行きましょうか。うん、ということで次回はレイギエナとオドカロン両方同時にね、相手取っていきたいなと思います。それではまた次回お楽しみに。さよなら。